すみません。お金をよ、えいや、これ違います。これただのくしゃ、やべ、足をつけてくれちゃった。いや、これは違います。だから、これはただの、また打ち上がった。壁にぶつかって落としちゃった。いや、だからこれは風で、ただのくしゃ、やべ、乱射だ。みんな逃げろー。いや、だから、13時29分現行犯逮捕。だからくしゃみだって。